マネシツグミカは、鳥類スズメメのトガである。マネシツグミと総称されるが、競技には、この一種をマネシツグミと呼ぶ。南北アメリカに生息する。全長2十30センチメートル。他の鳥類、哺乳類、物音などを声真似することから、マネシツグミと呼ばれる。仮名は、ミミックと同根である。系統時は、ラベット・ルー・ベンスタインなどより、マネシツグミカは、 ムクドリカと姉妹群である。新世界のマネシツグミカに対し、ムクドリカは旧世界のトガである。これらは北滝城化に含まれる。ムクドリカは2つの系統に分かれ、これらを赤、または俗とすることが提案されている。両米の広い範囲に住むマキングバーズ、アンドコンチネンタルセラシャースと、カリブ諸島を含む中米に住むキャトバーズアンドカリビアン、セラシャースである。 古くは拡大された、北木家に、真似しつぐみ赤、耳苗として含まれていたが、他の都がより早くマイールグリーンウェイにより、独立化となった。ビーチャーは、つぐみか、真似しつぐみ赤、耳苗とした。これ以降は、つぐみカに禁煙とする説が主流となった。シブリーアルクイーストは、ムクドリカに含め真似しつぐみ属耳にとした。国際鳥類学会議による。 従属34種、ラベット・ルーベンスタインの2系統に分けた。ありがとうございます。